三重県熊野市飛鳥町なんですけど、このようにですね、太陽が差し込むようになってきました。暴風もね、解除されたということで、強風圏はあるんですけどね、板は外しました。この台風にね、約10日間振り回されてましたね。大変でした。今のところ何もなくてよかったです。以上です。ありがとうございました。以上、両方の提供でした。